ユニ町は、北海道空地総合振興局管内、夕張郡にある町、札幌市の東、約4 2トルに位置する。やりきれない川が有名である。地名の由来は、アイヌ語のユンニから。北海道空地管内の最南端に位置する、氷炭型のユニ町は、東西に8トル、南北に3 2トル、総面積133.74。 平方キロメートル南北に夕張川が流れ、南東部の森林地帯は夕張山地に属し、西部南部には馬追い丘陵が広がっている。町の西部は長沼町から続く馬追い丘陵。東部は平坦な低地で栗山町との境には夕張川が流れる。南東部は夕張山地に続く森林地帯。町を北位43度線が通る。 私たちは、先人のたくましい心を受け継ぐ、熱意、創意、善意の里、ユニの町民です。豊かさと安らぎのある町づくりに励みます。2003年7月に、南幌町、栗山町と山町で、合併協議会を設置して、合併を協議し、新市名を公募に基づいて、東札幌市に、決定。2004年11月には合併協定書に、 調印した。しかし、長沼町が合併協議に加わらなかったため、飛び地となる南ポロ町では、同年10月に行われた住民投票の結果、合併反対が多かった。この結果を受け同町議会は合併関連議案を否決し、同町は合併を断念、協議会は2005年3月に解散し、東札幌市は幻のものとなった。 基金の状況定員管理の適正度健全化判断比率資金不足比率平成20年度平成21年度まで実質交際比比率で財政健全化団体となったユニ益、やりきれない側ありがとうございます